二人の話聞いてても、ちょっと分かったのは、うん、トヨさんの言ってることも正しいって認めはったんですよ、一応。うん、そう大ゴンド様をコンコンと進んで、本当それしたい。そう、そうやって我々もずっとやってきたよ。自分もそう教えられるのが、第70年の歴史はそれやった。ごめんね、これガチガチ当たっちゃうから、ちょっと言い出したい。何をもって高専ドームっていうのかと思うと、僕のね、簡単な考え方だったら、正しい昭和2年の皇后様に向かって南無阿弥陀仏に唱える信者を増やすことが高専ドームであって、その間違った勝手に作ったドーム様に信じさせる人を増やす、学会員さんを増やすことが高専ドームだと認められないと思うんですけど、だって正しいっておっしゃいましたね。うん、だから根本は確かにな、今まで我々が70年間あるいはまあ60何年間やけど、ね、その本山を中心に、ね、本山を中心に、まさに大御本尊を中心に利休や、そういうことは事実ある。中心に信者を増やすことがある、ね、そ, そう、それともう一つはその大聖人の仏法を根本にしたね、学会の陰謀論っていうのがある、ね、この先生の考えやら行動やらそういったものを我々は世界に伝えていく、あるいは、地域においても自分の身の回りにおいてもそうやって一人一人のために尽くしていく、この根本に大聖人の仏法をきちっと置くってことは何ら問題はないわ。大切に本物の権藤さんがありますよということを世界中の方に教えることが大切なんですよ。いや、それだけじゃないです。それが一番だ。いや、高専ドームっていうのは、ね、大聖人の仏法を広めるのが根本なんです。大聖人の仏法の究極が大聖人の仏法を根本にした人間の生き方、社会の在り方、国の在り方、そういったものをやるのがまさに立正安国そのもの。でもその大乗の仏法の根本って何ですか、さっきも言ったけど、うん、大乗そのふわっと言わないでくださいよ。大乗人仏法なんて、そう、大乗人は御自ら三大義法、四のね、古神の大事三大義法に近づくって、うん、つまり簡単におっしゃったのよ、三大義法ですよって。その通りよ。でもその三大義法っていうのも今や買ったの？一大秘宝やですよ。そう、ね、一大秘宝って何？開くわけでしょ。そうでしょ、ね、またそれぞれ木の階段や地の階段や開いていくわけでしょ。そう、ね、じゃあ一大秘宝って何？だからこの大聖の仏法はそれだけじゃないでしょ。いやいや、古神の大事三大秘宝にしかずしかずって言葉はさ、 それしかないよとさ、それはね、ご本尊を中心にする段階で全て同じじゃないですか。何が同じ？大御本尊を中心にする して、うん、で開いていくる。開いていくけどもね、うん、今や字の階段ないじゃないですか。ありますが、ね、ついこの間も一緒に行ってきたんです、うん、それは本山のお寺に行ったわけでしょ。でも学会員だったんです。私も学会員だったんです、うん、だから字の階段がないよね。ご主人は、壊しちゃいましたよね。それは建物、ね、字の階段ってご本尊のことよ。今三大義法とおっしゃったよね、うん、三大義法は本門の本尊でしょ、うん、で本門の階段じゃないですか、うん、で本門の大名でしょ、うん、これは一大義法とおっしゃってましたよね、うん、つまり本門階段のご本尊自体が字の階段なんですよ。超本門ただの建物、うん、入れ物。だからそのご本尊様を大事にする気持ちは確かに我々もあるわけです、うん、ね、ご本尊ね、そう、うん、でもそれをその今言うように、広めることが、うん、ご本尊を広めることがって言ったけど、うん、それは一つの形、ね、いわゆるご本尊ルフの疎開室みたいなもんや、昔で、ね、学会が何疎開できましたみたいな、それはある。ただもう一つは、いろんな社会は今混沌としてて、イスラムがあり、キリストがあり、ユダヤがあり、さまざまなインドのヒンズーがあり、もうさまざまなこういう宗教っていうのが、あるわけです。民族の問題もある、さまざまな問題もある。でもこの民族や宗教を乗り越えたところにね、一つのね、人間の生き方、
地球民族主義みたいな、そういう戸田先生が言われたそういう形を作っていくためのその学会の一つの運動の目的がね。だからご本尊の中心なんだけども、実は大聖林のそういうものを全部体現をしてみんなに伝えていくということもまた一つの挑戦です。なんか、難しいところでは、まだちゃんとお答えできないですけど、こう見ている限り、そう、表情主義的に言えば確かにね、その通りになるでしょう。見ている限り、新しいのは日蓮召集だけども、破門されたから仕方がないから、今はこんな形でやってますっていうのしか聞こえない。あ、でもね、俺、でもご主人は、ご主人はね、俺すごくね、ハートが、要は、ぶっちゃけ最後と最初のとこね、結局学会は相撲上、組織の対面上、運営上、原田会長みたいなことを言わなきゃならなかった。でもオイラはそうじゃないと、会談大本尊を実は熱く尊敬している。だけども通門は門前払いというか文句を閉じちゃったから、オイラはいけないんだと。そこはね、そこら辺の学会と全然違うなと思ったのは、さすがだなと。問題はですよ、